次は東海市町です。結婚指輪のオーダーメイドや大切なジュエリーのリフォーム、修理のご相談は東海市限定前の高知プラスコ駅にご来ください。では、加古川駅方面のお乗り換えです。車内に優先席を設けています。席を必要とされる方がいらっしゃいますからご確認いただきますようご協力をお願いします。なお、優先席付近では携帯電話およびスマートフォンの電源をお切りください。まもなく電車が左に曲がります。お立ちの方はご注意ください。